ハーフマラソンの部のスタートとなります。スタート時刻は9時20分です。スタート時刻が9時20分。ハーフマラソンのエントリー時刻が多くないんですね。全然ずれないんですよ。ずれない。ちょっと触れるかもしれないけど。2988人がエントリー。ブレてないです詳よ。細見てんの？見てます。見てんの？なんか俺の知り合いつながりでつながるケースが多くて。ああ、そう。牛乳よりは前じゃん。さすが。この前ある。全然前でしょ。ピンクの電気の方まだスタートしてないのでまずか大丈夫ですか？周りちょっと見回して、ピンクの電気あなたピンクじゃないのって言ってください。もっと前じゃないですか。もっと前。いやもっと前。2993人が桜並木を走り抜けていきます。桜のトンネルを走り抜きますので、温かい声援をお願いします。4分20だ。早い。
最初はね、5キロ過ぎれば普通の早いよね、全然早い。俺もっと前いいのかと思った。俺持たない持たない。4分40だ。早い。5分でいい5分で。なんだあの坂は。4分45は早いぜ。
23分50。あ、早い。ダメだ。落とせます。
しか。うわ、6分中。
ダメだ。もう5分40もありました。よし。よし、ペース落とすな。でも落ちてるから。1時間14分。もう突っ込みすぎてた。はいはい。ああ、マジか。東京から引き続き。同じ。また今日も突っ込んでた。もう最初4分30で入っちゃって。早い。もうダメ。はい、いってらっしゃい。追い風ですからね。ああ、そうだね。ああ、頑張りましょう。ああ、まただ。ね。ああ。
苦しい。頑張れ頑張れ。はい、頑張れ。マジか。片岡さん早い。足パンパンだ。ポーズありがとう。はい、お疲れ様でした。ありがとう。
それではステージを表彰を行います。すいません、お願いします。小学3、4年女子の表彰を行います。はい、ありがとうございます。小学3、4年女子第1位、布施佐保さん、日立 AC 所属、記録7分12秒。次い第2位、武田樹奈選手、伊良東小学校、記録7分いや、もう広々だった。でもいい感じじゃないですか。いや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 。そして第3位、野島蘭選手。我流 AC 記録7分31秒。ちょうどあそこ曲がり角後ろにいたのが私の先輩なんです。そうなんございます。表彰は茨城新聞社丸井久夫取締役が行います。今日風冷たかったじゃないですか。強かった。向かい風も追い風も。第1位の布施選手が賞状、メダル、ビクトリーブーケ、並びに副賞が与えられました。荷物を置いた場所までお進みください。荷物を預けている方、ご自身のナンバーカード下1桁同じ数字のレーンまでお進みください。第23回日立さくらロードレース 1.8 キロ小学女子3、4年第1位7分12秒布施佐保さん、栄光をたたえます。令和5年4月2日日立さくらロードレース大会会長川原大丈夫です。1913。はい。第2位の武田選手には賞状、メダル。